後悔なんてしません。足がちょっと重いこっち。なんかさ、やっぱり今日女性いるね。やっぱ被害者の女性かな。フィンって終了って意味、終わり。F-F-I-N でしょ。 I-N、 うん、フィン、終わりって意味。一緒に遊ぼう。一緒に遊ぼうだって。遊ぶ、あなたの性的な父親、おじ、え、父親だった。あなたの右に。さっきから言ってんの、あなたの右、あなたの右って。ちょっと、あ、ダメだ、さとみゲップ出てる。私、わあ、絶対ここな。前もさ、私さ、錯覚でここにさ、立ってる人が立ってる。何、嘘つきだもんね。おい、来ましたね。はい、ここ弁天橋再検証になります。そうだね、久しぶりに来たね。2年前。なんか止まってる。え、車違う、なんか工事の車両じゃないね、止まってね、うん、2年前に初めて検証来て、で1年前再検証来てるんだけど、うん、現象何も起こらず没動画になってます。はい、そうだね。この奥にどうしても、そうなの、進めなかったんですよね、怖くて。そう、ここの奥頑張って行ってんだけど進めらんなくて、うん、ちょっと今回はちょっと頑張って、一番最後のラストまではいかないだろうけど、うん、途中まではちょっと頑張って、ちょっと、ね、半分は行きたいよね、うん、あっちね、こっちは行ったんだよ。そうで、あっちも道あるんだけど、あっちより確実にうちらこっちの方が行ってないな。怖かったんだよね。そう、なんか怖い気配よね。なんか怖い。こっちはチューブ、チューブ、分かりない。まあ一応今ゴーストチューブ、あれんバイク、普通にバイク、うん、バイク、バイクさんですね。見て、こっちが行った。いや、ご苦労様。あ、すごい。ってことで、うちら頑張っていきましょう。すごい、一人で、ね、ぶつけてね、すごいね。うちらも頑張ろうよってことで、頑張りましょうか、はい、暗い中。レッツゴー、レッツゴー。一応もう一回ここのいわく話すと、新宿ディスコ殺人事件っていう。そうですね、すごい有名ですよ ね。新宿のディスコでナンパされた女の子たちが、その男に車で連れられて、ここに連れてこられて、しまったと。はい、さとみさん、そういう言い訳でしたよね。うおぉ、セミセミ、背中に来た、セミ。女です。あ、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。女ですだって。私たちも女です。おばさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。普通に話もしあれだったらかけてください。ゴーストチューブとスピリットボックスは使い分けながら、うん、最近うちらね、ゴーストチューブ相性いいんで。そうなんですね。まあ信じるか信じないかはあなた次第です的な感じなんですけど。そうですね。ここはトイレなんですよね。そうで、前さ、あれ、なんか前綺麗になってる。そうなの、ここさっきもね、蜘蛛の糸が、蜘蛛の糸って何か、蜘蛛の糸はそうめんですね。あ、そうだ、蜘蛛の糸ね。蜘蛛の糸、あ、そう、あの、蜘蛛の糸じゃない。そうめん、やっぱり蜘蛛の糸っていうじゃない。美味しいよね、これが。素で間違えるから面白いんだよね。これは何だ、トイレ、休憩所、普通あわけねえよな、こんな入り口。トイレ、もう近くみたいな。うん、あ、トイレって書いてある。やっぱあの、ね、そう、散歩中にトイレ行きたくなったけど、うん、でさ、前来た時さ、なんかもうちょっと汚かったよね。そうで、なんかそこのトイレもなんか雰囲気あったんだよね。今すごいなんかね、結構ね、まだなんか綺麗になってますね。あ、なんか綺麗になってね。うん、綺
麗になってる。うん。あ、ちょっと整備された。うん、整理された。こうじゃなかったもんね。うん、全然。あ、こっちにも入れるようになってるね。あ、ここあれで。うん。で、多分この辺でしょ、だから。そういうことなんです。はい。あれ？ない。ない。ないがないんでしょうか。お、だってここさ、なんか、どこ？ここ。まだ整備されてなかったんですよね。ここが綺麗に埋められてる。ね。うん。うん。行きましょう。歩きます。奥へ進んでいきたいと思います。まあ、画面上はサンロードって感じですね。ひたすらサンロードでさあだけど。家なの？家？やめて。サイクリングロードね。サイクリングか。うん。会話成立してますね。家、すいません。そうですね。サイクリングロードですね。すいません。おばかりすいません。あ、なんかチャリンコ来た。本当だ。地元の方は普通にこういう場所通るんだね。あ、すいません。眩しい。すんげー照ってる。自転車の目、歩いてる。震えるだって。暗いから。電気ないと真っ暗だよ。そう、真っ暗だよ。よくあの人、あ、でも だから電気つけてるでしょ。それは私は混乱しています。混乱してるって。すいません。普通にちょっとね、もう見学させていただいてます。はい、はい、上眩しい。物もらいみたいになってる。コメント動画よろしくお願いします。物もらいの里です。はい。上に何があるんでしょうか。何でしょうか。上気をつけていけないですかね。それを移動、あなたは理解していません。理解してないの。あら、すいません。理解できてないですか。結構、まず、行ったね。結構行ったね、うちら。おーおーおー、虫がいる。ちょっとだいぶ奥進んできたんで。だよね。半分行ったよ、これ。全然行った。お、虫がいるね。だな、ガもいるし。今頑張んないといけないですよね。頑張ろう。虫との戦いになってます。本当だよ。すいません。マジ虫との戦い。ガもいるし。え？あなたの前で。前。あなたの前で。見えないんですよ、うちら。見えればいいんですけど、一緒にお話ね。顔合わせてお話できればいいんですけど、できないので、こちらの機会でもしよければ。お話していただければ幸いです。はい。したい。したい。何がしたいんですか？この前もあったよね。うん。したい。何々がしたいとか、多分求めてんでしょ。何かこうしてもらいたいとか。そういう時に出てくるのかな、こういうコメントが。多分ゴーストチューブだから、限られて絞られた言葉、うん、で表現されるちゃうっていうのも一つあるかもね。ね。うん。で、弁天町渡ってちょっと反対から見に行かない？そうですね。今日。そうですね。あそこちょっと。行ってください。行ってくださいだって。カルマ。カルマ？カルマってあれでしょ？カルマの法則。過去のやり残したことを現世でやるっていう。私は近いです。あ、だからさ、私は近いですだって。ちょっとね、人が来てるんで、一回こっち渡りましょうか。ですね。はい。そう、暗い、そう、これ暗かったら覚えてない。そうだ、暗かったよね。うん、後悔なんてしません。後悔なんてしません。なんか最近すごいっすね。どうした？最近すごい、なんか、オーソチューブで、危ない怖いね。警告してくれてんのかな。危ないですかね。
つうか足がちょっと重い。足重い？大丈夫？大丈夫。大丈夫 OK。 さとみんここねちょっと食らいやすいんだよね。足がちょっと重い。こっちこっちの足、こっちな、あ、こっちな。彼女は去りません。なんかさ、やっぱり今日女性いるね。やっぱ被害者の女性かな。でも後悔、いてくれてます？後悔してないとか、でも去らないとか。もう後悔はしてないよってことかな。でも成仏できないのかな、去らないっていうことはさ。うん、やっぱりなんだなんだなんだ、うん、不思議。こっちの足だけが突然、右足、右だね、完璧に。痛い、重いの。重い。録音を続けてください。録音を続けてくださいだって。録音続けてくださいって。あ、じゃあこのままカメラ回していいってこと。はい、ありがとうございます。うん、びっくり。よいしょ、大丈夫。うん、こっち側の雰囲気がね、すごい怖く感じたの。怖かったね。ちょっと向こう側行ってみる。そうだね、ちょっとだけ、うん、あの車け、これ行ってから渡るか。うん、あ、今ちょっと軽くなった。軽く、あ、怖いね。すんげえ軽、うん、今ちょっと軽くなった。うん、軽くなったな。やっぱさっきのところでなんか食らった。今なんか言ってるね。滞在するだって。滞在する、私たちがここにいるってこと。もう一応川と何はもう川で、うん、リッチ、それは何ですか。それは何ですか。どれを見てそれはって言ってるんですかね。これは何ですか。これは何ですか。これは動画を撮る、動くものを撮る道具です。あっちの道がね、私すごい怖く感じたんだよね。歩く、ちょっとだけね。うん、こっち、あ、鳥肌、マジか。うん、こっから急に雰囲気変わったな、私。フィン。フィンって終了っていう意味、終わり。わ。FIN でしょ。IN。うん。フィン。終わりって意味。え、待って。人いる？私の見間違い？いないよ。これが人に見えちゃったのかな。そうでしょうね。彼らは来た。彼ら来たの？彼ら来た。彼ら来たってことは、だからその事件を起こしたその犯人が来たってことですかね。うん、そういうことに解釈しちゃうんだけど。ポーク。遠く。うん。遠いよね。ポーク。ポークか。豚？豚です。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ほら、こうつながる。その上、さっきも上っつってたね。なんか今日上ってなんでしょうね。怒り。ね、なんか振動がね、すごい動悸が激しいんだけど、私今バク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 。大丈夫？一緒に遊ぼうだって。一緒に遊ぼう。一緒にお話ができれば、一緒にお話が この機械通してだったら遊びたいですよね。そうですね。うん。お話することぐらいしか私たちにはできないんですけど、もしガイドするの？ガイドしていただけますか。じゃあ私たちガイドですか？私たちのことをガイドしてくれるのかな。さまよう毒だって。さまよう何？毒。初めて言った。さまよう毒。やばいですか？この辺。スピリットボックスもやるじゃん。そうだね。いや待って、足音。そう、めぐみんがね、ここでね、ちょっと鳥肌立ってんすよね。罪悪感。どこかに行って。どこかに行ってだって。罪人。また罪人言ってるよ。遊ぶって言ったら罪人さ、さっきどっか行ってくださいって言われたしさ。遊ばれてる私たち。あー、そういう意味で遊んでます今。見てだって。どこ見ればいいですか、教えてください。お願いします。奇妙ですか。
あなたの右、これはバス停ですよ。あなたの右にって言われたからさ。あなたの右、バス停の看板ですけど、いますか。こんばんは。こんばんは、めぐみんさとみんでございます。もしよければこちらのスピリットボックスって言うんですけど、お話ができればお話ししていただけないですか。していただけないでしょうか。いらっしゃいますか。なんかちょっと言ってるの、うって、はいはい。女性の方ですか、男性の方か、いらっしゃいますか。どなたかいらっしゃいますか。もしよければこの宗派に合わせてお話ししていただけたら嬉しいです。お願いします。どなたでもいいので。あ、なんか喋ってるけど、あまたなんかちょっとお話ししていただけますか。いらっしゃいますか。はいでもいいえでもうんでも何でもいいのでお願いします。ここには霊体の方っていらっしゃいますか。いませんか。いますか。どっち。あ、なんだ。あ、違うな。いらっしゃいますか。いないですか。どっちですか。聞こえないな。ダメだな。これは何ですか。これはスピリットボックスです。そういうことです。すごいね。あ、すごいよ。ちょっとうるさかったですよね。でもこれもやっぱりあのお話しできる道具としての一つの、はい、ごめんね、アイテムです。アイテムです。そうです。本当に嘘するんですよ。さとみ、はいはい、私鳥肌前も言ってたよね。じゃあ鳥肌止まったの。なんであそこに入った時鳥肌立ったじゃん、うん、なくなった。ここ来て逆に私はなくなった。でもさとみはあっち入ってから足痛い止まったんだよね。こっち渡そう渡った。そうなくなったのだよね。なんだろうね、これ違う例だよな、うんうん、例だよなとかっておかしくなっちゃったね。違う霊体の方かもしれないね。あ、さとみ、はい、しかも橋にさ違和感落とし物があった。一番最初に検証来た時。あ、そうだ、そうなんですよ。こっちの道だよね。そうなんですよ。こっちにあって本当に見つけてそうで、なんか袋に入ってたんですよ。あのよくある100円でも売ってるんですけど、袋に入ってて。何これ。うわ、落とし物だ。車の鍵と、これやばくない。通帳、うん、え、ということこれ家の鍵とかじゃない。大事なもの系だよ。やばくない。通帳だ、やばくない。ちょっとね、歩いてる子いるんで反対側渡っちゃおうかな。そうなの。父親なんかさ、なんか、なんか変なのをよぎっちゃうんだよな、頭にな。なんか父親に、性的な行為をずっと、お母さんも止めないで、お母さんが仕事中に、やっぱさ。よくっていうか、たまにあるよね。ドラマでもあるけど、うん、それ実際多いじゃん。でも助け求められない、うん。で、それが苦痛で死んじゃった子とか。なんか、そっちの、がなんか頭によぎってしまったみたいな。さあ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 。向こうがちょっと行くよ、ちょっとだけだけ。まあさすがにあれもう2年ぐらい前なんで。うん、そう。まあさすがにないけど。だからなんか変な想像してしまうよねっていう。そうなんですよ。ここなんですよ。普通にここなんですよ。そう、この辺りに落ちてて。でもさ、初めの時はもうトリフィールドがもうくっついてきてるかのようにね。うんうん。足音がね、その時この橋の上で聞こえてたの。そうなんですよ。誰もいなかったのに。ちょっと行こうか。すごい話し声がめっちゃ入っちゃってるんで。あ、クワガタみたいのがいる。わかんない。クワガタ。カブトムシ。ちょっとわかんない。おお、クワガタだ。ね。がっつりクワガタいるよ。今日は落とし物ではなくクワガタがいました。なんかさ、でもさ、あそこにいるのはね、あの男の子たち。でもね、こっち側でさ、うん、男の人、あの若い子たちじゃなくて、どっちかっていうと、言ってたよね、さっき声聞こえない。そう、中年の男の人の声聞こえるんだよね。こっちマジか。うん。あなたはここからですか？あ、そう、あの1回目、一番最初来た時、トイレのあたりで足音っぽいのが聞こえたんだよね。こっちがね。したよね。そう。で、あと、まあ、橋の上でも足音聞こえてたし。そうなんだよね。トイレの前もそうだし、あの整備される前のあそこでも。
足音聞こえてた。私さとみんがちょっとだけ橋自分で渡ってくれたじゃん。そうだね。で私がこの入り口らへんで待ってて、 あそこ行ってて、そう、私が今もういなくなっちゃったってなった瞬間、ここであれだったんだ。そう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 、私足音聞こえてたから、おじ、おじだって、おじ、あ、父親だった、父親、父親だった。あなたの右に、さっきから言ってんの、あなたの右、あなたの右って、あなたの右、あなたの右に、足がちょっと重い、足重い、大丈夫、大丈夫、足がちょっと重い、こっち、こっちの足、うん、もう不思議、こっちの足だけが突然、右足、右、右、ね、右、右だね、完璧に、痛い、重いの、重い、怖くない？見える方、さとみんの右側に何かいますか？見える方いたら、あなたの右に、あなたの右に、コメントお願いします。それを移動、今行ってる？あ、ちょっと待って、さとみ、私頭痛くなっちゃった、今度ここ入ったら大丈夫？停止だって、マジで頭痛い。オンアボケアベルシュノマクムタラバニハンドマジンバラハラバジャヤ、オンアボケアベルシュノマクムタラバニハンドマジンバラハラバジャヤ、オンアボケアベルシュノマクムタラバニハンドマジンバラハラバジャヤ。暑さのせいなのかな、今声聞こえたね、女の子、今度ちょっと待って、暑さのせいなのか、気持ち悪さもある。ああそうね、うん、これは暑さかも。でも頭痛いのは何だろう、何だろう、大丈夫か、ちょっと待って、またなんか足音、あ、1回目来た時もさ、待った、待った、だって1回目もさ、この辺でさ、そうだ、こっちの方で聞こえたんだよ、そう、足音聞こえてたよね、聞こえたよ、刺さって、そうだから、所狭しとって言葉あってんの、あちこちから足音聞こえてたよ ね、うん、ね、あ、いてくれてる感じ、彼女が聞こえますか、彼女が聞こえますか、彼が聞こえますか、ね、彼女、うん、ま、助けて、助けて、うん、ごめんね、助けてあげれないの、あと話を聞いてあげるんですけど、お線香を炊かせていただきます、息します、うん、ちょっと、あ、ダメだ、さとみゲップ出てる、私、うん、わー、ゲップ出るときって、私助けてって言ってる、あ、ダメだ、鳥肌、ごめんだって、うん、ちょっと待って、鳥肌、いいえいいえ、私も本当何もしてあげられないんですけど、ただお話聞くことしかできないんですけど、うん、キャビルシュのマグマダラマニハンドマジンバラハラバリタヨン、うん、キャビルシュのマグマダラマニハンドマジンバラハラバリタヨン、いや、なんかどうしたのって言ってる、でもなんか、うん、多分変に感じちゃってんだろうな、うん、であとゲップが出るときってちょっとなんか半分疲れてる、取り憑かれてるときが多かったりするんで、うん、ちょっと今さ、涼しい風が入ってきた、本当だ、わかる、わかるよ、ここここめっちゃ涼しい風入ってきた、ありがとう、なんだろう、すごいね、涼しい風入ってきたよ、やっぱ不思議、でもさ、やっぱさ、このここ一帯だよね、ここら辺だよね、さっきまでさ涼しいクソもないよ、うん、ストレス、ストレスね、上っていうのも気になるよね、普段は上とかそこら辺にいるってことなのかな、やっぱシャカシャカしてる、そう、1回目来た時もね、この辺なんだよ、そこ入り口で、ここにやっぱりね、トンネルもそうだけど、出入り口付近とかって多いですよね、多い、私は覚えています、あ、ありがとうございます、今日で3回目です、ここ来たのは、覚えてるんですね、でもさ、トイレトイレなんて思ってたけどさ、ここだよね、きっと絶対ここな、前もさ、私さ、錯覚でここにさ、立ってる人が立ってるの、何？嘘つきだって、嘘つき、そうだね、さとみ、そうだね、初めて来た時ここら辺で、うん、そうなの、ここ見たのよ、私たち全員ではありません、私たち全員ではないってことは結構いっぱいいるってことですよね、うん、ここね、だから集まってるってことですよね、うん、そうだね、じゃあここでちょっとお線香、前もさ、ここでさ体験者したんだよね、そう、やっぱここだね、なんだよね、だからめぐみがすごいね、ちょっとね今日体調悪くなってる、うん、ゲップが出るぐらいの時ってね、結構食らってんだよね、私
やめて。やめて。ちょっとだけね、すいません。ちょっとだけ許してください。お願いします。喋ってたらやばいよ。やばいよ。一人で喋って。ああ、確かにあそこ今定点置いてるんですけど、ゴーストチューブも起動したまま置いてあるんで、そう、もしこれでゴーストチューブ喋っててなんか入ったら怖いよね。怖いよね。っていう期待を込めて、うん、とりあえずちょっと離れてて。そうだね。走にも走にいるか。白、あなたが見えてます。私は近いです。どこ？去らないでください。人がいなくなりました。いなくなりました。あー、ほら、え、続けてトーク。ほんと10とかスタート。あ、家があるからつまんなのかな。左に、で停電の近くでお線香あげてみようかな。そうだね。みのり、気持ち的にお線香上あげて。ハンマーバカな、彼女は私に言った。消えてもった。ライターじゃないときついかもね。風があるからね。あ、それはここにあります。タップします。あ、え、嘘でしょ。普通に女の人聞こえてる今。うるせえか、なんかどれって聞こえてる。あれじゃないの、ゴーストチューブ。はぁ、あ、そういうことか。いや、めっちゃ聞こえた方がびっくりした。びっくりした。私も、私聞こえなかったけど。めもろ聞こえてる。多分ゴーストチューブじゃない、うん、さっきも喋ってたもん。いい匂い。やっぱりマッチって。私にそれを与えなさい。ほら、まあやっぱ、うん、ゴーストチューブが喋ってんだ。お線香の方炊かせていただきますので、はい、こちらで。もしよければ。混乱した。なんかそういうのができないんですけど、お話しするか、こういうことでちょっと。続けて。と思って、お、チャリンコだ、おじちゃんが。謝る。何が起こったんだ。これ喋ってる、さっき喋ってる、うん、破壊し、もしよければお線香の香りで落ち着いてください。死んだ。じゃあ手で開始しましょうか。そっか、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。もうそろそろ帰りますね。ありがとうございました。ありがとうございました。失礼いたします。フォーマスってなんだよ。